メダメ。こんなんじゃもうすぐ芝居が始まるのに。負けるなカリー。お腹が急に。これってひょっとして今朝食べた毒リンゴ姫がこれじゃお芝居は無理だよ。中止ってこと？そんな。大丈夫、私できるから。カリン。かりんちゃん。アホ、無理すんな。